どうも、日本ワインソムリエの西岡由紀です。第45回、日進月歩ラジオ、始めたいと思います。ちょっとですね、今週、ほんとバタバタしてて、収録もですね、日曜日の当日の朝です。はい。しかもですね、今日は、お昼から貸し切りパーティーがありまして、仕込みが終わってない状況なんですね。まあ、今から仕込むんですけど、終わってない分は。昨日は昨日で、今日の仕込みのためにやらなきゃいけないことが溜まっていって、その中で店が忙しくて。で、しかもね、このスケジュールの中でですね、金曜日、皆さんご存知かもしれないんですけど、今週木曜日まで5日間休んでたんですね。で、それ明けの金曜日です。まあ、そこそこ忙しかったんですけど、僕ね、めったに二日酔いしないんですけど、二日酔いするぐらい飲んでたみたいで、そんな量は飲んでないと思うんですけど、その休み明けっていうのと、そのお酒そんなに量飲んでなかったんで、なんかちょっといろんなことが多分重なって、多分疲れも溜まってて、多分お酒がすっごい体に負担がかかってしまったっぽいんですよね。で、まあ健康診断とかのこともあるんで、ちょっとお酒の向き合い方、ほんと変えなきゃいけないなっていうことでですね、まあサムネイルとかタイトルのような感じになってるんですけども、お酒って人によってこう価値観ちょっと違うと思うんですけど、まあ人によっては例えば普段ね、コミュニケーション苦手な人がお酒を飲むとコミュニケーションがスムーズになったりとか、あとはちょっとこうストレスが溜まった時とかに少し飲んだりとかして、まあ現実逃避って別になんかネガティブな意味じゃなくてね、現実逃避できるツールだったりだとか、あとはまあ普通に人と人がね、コミュニケーションを図る上でちょっとこう本音も出しやすくなったりとか、ちょっとなんだろう、気が大きくなることによって、こう進む話があったりだとか。まあ、恋愛とかもそうかもしれないですね。そういうことってあるじゃないですか。だから、お酒って本当、向き合い方次第では、すごくいいものだし、心の薬とか言う人もいるし、ね、すごく、お酒を飲む人にとっては、人生にとって、不可欠なものなんじゃないかなと思っているんですね。で、僕も、お酒は好きだし、まあ、お酒を提供する仕事もしてますしっていうのもあるんだけど、ちょっとお酒の好きな人にも種類があるなと思ってて、例えば家でももうガバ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 飲む人。で、人と会ってても飲む人。これは本当にただのって言い方あれだけど、お酒が好きな人なんだと思うんですよ。で、僕はですね、家であんま飲まないんですよね。家ではそんなに、本当、たしなむ程度ですって感じで、外に行ったりとか、他の飲食店行ったりとかするとすごい飲むんですよね。だからこう、僕のとっては結構人とのコミュニケーションツールとしての役割が大きいんだろうなと。あともう一つは、自分の店じゃないところで飲んでると休みを感じれるっていう心の癒しっていうのはありますね。それはあるかな。だからね、お酒がどうしても絶対飲みたい人でもないかったりするんですよね。例えば、みんな何人かでワイナリー行きました。で、誰か運転してお酒飲めません。あ、いいよ別に俺でもって言えちゃう人なんですよ。普通に、それでも楽しめるから。うん、だから、なんつうんだろうな、もちろん飲みたいですよ。もちろん飲みたいけど、そういうこともできる人で、で、お酒の向き合い方にも結構自信があって、ある程度、まあ、体質的なところもあるんだけど、ベロッベロになる前に眠くなったりとか、もうこれ以上美味しくないなって思える人間なんで、だいたいこう二日酔いになるほど飲まないし、まあ、結構量は飲めるけど、潰れたりはほとんどなかったんですよ。で、今回も潰れてはないんですよね。だけど、この前の金曜日は、ちょっと自分らしからぬというか、二日酔いするほどの飲み方になってしまったみたいで、はい。記憶も全部あるし、飲んだ量も結構覚えてるんだけど、そんな飲んだかなって感じなんだけど、やっぱね、疲労度とか、いろんなものがあるんだろうなっていうことを改めて思いましたね。はい。だから皆さんもね、こう、結構お酒の失敗、まあ僕も若い頃とかありますけど、あ、そうですね。じゃあ、この話だけしとこうかな。僕の過去の一番ひどいお酒の失敗の話。これ大学生の時なんですけど、大学のゼミ合宿で、まあ何個かのゼミで遊びにじゃないや、勉強か。もう間違えてるんですけど、ゼミ合宿として、まあ、どこ行ったのか忘れたけど、どっか行ったんですよ。みんなで。で、なんか勉強っぽいこともしたし、なんかみんなでソフトボールみたいなことも遊んだりとかして、まあ楽しく過ごして。で、夜の打ち上げみたいなところで、みんながこうグラスにビールをついで乾杯したところ、僕はもう瓶ビールのままイエーイみたいになってて。で、もうひたすら飲んでたんですよ。何人かで。で、僕その時まだ自分のキャパが分かってなかったんで、
本当にベロベロになっちゃって。で、当時僕バーテンダーやってたんですけど、何々くんさ、バーテンダーやってたんでしょ？とか言って、なんか、ちょっとだけ喋ったことあるぐらいの人に言われて、これでバーテンやってよって言われて、グラス2つ出されたんですよ。要はその2つをこうガッチャンコして、シェイカー振るみたいな仕草をやってくれ、みたいな。で、ざけんなよ、そんなやるわけねえだろ、みたいなのにわーとか言って、結構なんか、オラオラ系な感じでやってたんですよ。そしたらなんか、とある先生が、その片方のグラスを、ボンって取って、そこに焼酎の原液、まあ、要はストレートですよね。おい、結構半分は入れて、おい、これ飲みなよって言われて、おっと思って。勝負仕掛けてきたね、先生と思って。いったろうじゃないかみたいになって、バーッと飲んだんですよ。で、飲んだぜ、イェーイみたいになって。で、次先生の飲む番ね、っつって俺が継ごうとしたら、その先生が、あ、僕はお酒飲まないから、って言ってきたんですよ。で、これ、こっから僕が悪いですよ、100%。これは、この話については1ミリも正当化するつもりない前提で聞いてくださいね。当時の僕の声を言うけど、今思うと何も僕は正しいこと言ってません。はい、それを前提に。僕はお酒飲まないからと言った先生に対して、僕が言ったのが、は？じゃあ飲ませんじゃねえよ。何なんだよ、お前。みたいになっちゃったんですよね。もう大反省してますよ。で、その時手に持ってたグラスをテーブルにガーンって叩きつけるように置いちゃったんですよ。僕が。で、まあもちろんグラスなんで割れますわな。はい、すいません。割っちゃったんですよ。で、手が出血出て、で、周りがわーってなって、なんか、大音になってんなーみたいな。そしたら僕の、その同じゼミだった友達が、こう、僕をかばうようにね、もう、部屋戻るぞ、みたいになって、何なんだあいつはみたいな感じで、俺切れてるんですよ、ずーっと。これも最悪なんですけど。で、まあ、落ち着かせてくれて、僕の友達がね。で、僕の友達は逆に、僕に対してこう、なんだろう、アンチ的な発言をしてる人たち、みんなになんか文句言ってたらしくて、後から聞いたんですけど。なんか逆に申し訳ないことしちゃったなって感じだったんですけど。で、ちょっと落ち着いたタイミングで、はぁ、気持ち悪いなってなって、ちょっとお風呂入ってくるわ、みたいな。大浴場行ってくるわ、つって。大浴場行ったんですよ、一人で。そしたらですよ、たまたま僕が喧嘩を売ってしまった先生を見て、おっきいお風呂に二人きりで、気まずって思いながらもう、あ、でも謝れると思って、さっきはすいませんでしたって謝ったら、なんか、まあでも、君ほどの人？そうはいないけど、過去にもっとすごいのいたから全然大丈夫だよ、みたいに言われて。当時の僕は、何その言い方って思ったけど 思ったけど、要は、人に飲ませて自分飲まんのかいっていう気持ちはまだどっかにあるわけですよ、心のどこかに。でも、圧倒的にね、場を凍らせちゃったとか、いろいろなこと考えたら僕が100%悪いんで、はい、そうですね、すいませんでした。はい、すいませんでした。つってやってたんですけど、まあ、あれを超える失敗は僕の中ではないかなっていう感じですね。なんかもう、人に喧嘩売るわ、自分は怪我するわ、友達を巻き込むわで、なんかこう、あれを超えるものは、まあ、あんまないかなって。そんな感じでしたね。はい。まあ、みんなよく言いますけど、酒は飲んでも飲まれるんだって言うじゃないですか。でもね、飲まれてる最中って気づかないんですよ。飲まれてる最中に、あ、俺飲まれてるなって思える人ってなかなかいないんですよね。だから、何を気をつけるかって、なんとなくのこう、キャパを知って、飲み方ですよね。常にお水も一緒に飲むとか、食事を必ずしてから飲むとか、あとは何時までに帰るとか、そういう何かしらのストッパーをこう自分でかけて、まあ、やっていくことぐらいしかコントロールできない。あとは、信頼してるお店で飲む分には、そのお店の人も止めてくれるだろうとかね。そういうのもあるじゃないですか。だから僕も結構飲みすぎてるお客さんに、はい、今日はもうこれで終わりとかって、もうやめさせたりもしますし。まあその店主が酔っ払ってたら何なんだって話なんですけど、まあたまーにそういうこともあるって感じですね。でもここまでのほんと二日酔いはね、丸5年店やってますけど初めてでしたね。周年とかでもめっちゃ飲んで寝ちゃったりとかはあっても、二日酔いになるほど飲むってこと自体が久々なんで、ほんと7年ぶりとかそれぐらいじゃないかな。だから、ちょっと自分自身に、そのお酒の向き合い方に対して自信がありすぎたんですよね。あ、僕絶対二日酔いとかしないんで、自分のキャパ分かってるんで、みたいなキャラでずっとやってたんで、多分僕のこの感じ聞いたことある人いると思うんですよ。まあ、こんな嫌な言い方してないですよ。今、ちょっとごめんなさい。ラジオのエンタメ風に嫌な言い方したけど。
そういう感じで来てたけど、あ、こういうことあるんだなって思ったんで、ちょっとね、あと2ヶ月ぐらいで僕も40になるんで、40代はちょっとミスしないように、お酒のミスはしないようにやっていきたいなっていうふうに思いました。はい。それを反省をした次第でございました。はい。まあ皆さんもね、お酒の失敗トークもしあれば、コメントいただけたら、ニヤニヤしながら読みたいと思います。はい。ありがとうございます。で、今日はちょっとね、時間がそこまですごくあるわけじゃないので、あとはコメントを読んで終わりたいなと思います。コメントがね、10件ぐらい来てたのかな？あ、そこまで来てないか。まず、ひろみちさんですね。西岡さんらしさが溢れるご回答ありがとうございました。尊敬する亡くなったおじいちゃんを思い出しました。これからも応援します。おじいちゃんと一緒なの？でも尊敬するおじいちゃんだから嬉しいことなのかな？喜んでいいのかな？僕の多分人生の目標についてですよね、多分。なんかね、僕の夢ってね、なんかワクワク、ウキウキっていうかね、大人な夢だったと思うんですよね。でもあの夢を設定したのは結構ね、若い頃で、20代、後半ぐらいかな。なんか、そこが一番かなって、なんか、目標っていう目標を立てすぎちゃうと、だからそれ達成した後の自分の人生が、なんか、ポケーってなっちゃいそうだなと思ったんで、死ぬまで叶えられない夢にした方がいいなっていう気持ちでしたね。はい、ありがとうございます。すみすみさん。おはようございます。今朝登録させていただきました。ダピンチさん経由です。ありがとうございます。そこ、ダピンチさんっていう、レオナルド・ダピンチさんっていうですね、YouTuber さんいるんですけど、が先日お店に来てくださって、で、僕のね、ちょっとインタビューみたいなのを撮ってくれたんですね。で、多分今度動画上がると思うんですけど、ダピンチさんの方で。で、生配信やってる時にダピンチさんの、チャンネルお邪魔して、僕がコメントしてたら皆さんがね、僕を知ってくれてる人が多くて、結構盛り上がったんですよ。なので、その時に多分知ってくださった方ですね。ありがとうございます。としおさんですかね。バイトが終わって西岡さんのラジオ聞いてびっくり。自分のこと紹介してくれてありがとう。自分の知ってる若者は御殿場の時の住処かな、これ。で、働いてます。西岡さん、九州に行かれるんですね。ワインの勉強に行かれると思いますが、あなたと多くの若者に行ってもらいたいところがあります。それは知覧です。自分と人の人生の大切さがわかりますよ。ありがとうございます。そうですね。知覧はですね、僕行ったことあるんですよ。僕のね、ひいおじいちゃんが特攻隊で本当は飛ぶはずだった人だったんですよ。でも飛ばないで終戦迎えたんで生き残った人間で、だから飛んでたら僕はこの世にいないっていうね、そういうことがあったんで、知覧には行かなきゃいけないなと思ってたんで、行ってきたんですよね。だから本当に、あれは結構人生観変わるエピソードだったなって思いますね。結構、命って何だろうとか、国って何だろうってすごい考えさせられたなと思います。本当に行ったことない人はね、ぜひ行ってほしいなと思いました。はい。ダーコさんですね。ウェイ。話うまいし、イケボだし、誠実だし、ワインおいしいし。ありがとうございます。ワインは僕、ね、作ってるわけじゃないけど、ありがとうございます。嬉しいです。はい。久美子さんですね。九州で湧いたり、有名なところ多いんですね。今まさにそこを回ってるところなんです。羨ましい。紹介の動画待ってます。ありがとうございます。いつもありがとうございます。そうですね。紹介の動画、ちょっといつになるか分かんないですけど、とりあえず、直近に周年もあったりするんで、なかなか、まあ、手が回らないかもしれないですけど、8月中には出したいなと思ってます。はい。ありがとうございます。キリア SD さん。その説はお世話になりました。何回か、コメントいただいているのは分かってるんですけど、なんだっけ？お世話になりました。僕が覚えてないだけかな。まあ、どういたしましてと言っておきます。すいません。もし僕が忘れてたら、ちょっと書いておいてください。はい。あきこさんですかね。しょうこさんかな。人生一期一会ですね。出会いは大事だよ。夏休み楽しんでくださいね。ありがとうございます。めちゃくちゃ楽しみました。はい。楽しみすぎてね。お酒酔っちゃったのかな？はい。ありがとうございます。コメント皆さんありがとうございます。ちょっと途中から声の質が変わったかもしれないんですけど、ちょっとね、声を潜めて、収録しなきゃいけなくなってしまった都合上、お許しいただければなと思います。はい。というわけで、第45回日進月歩ラジオをお届けいたしました。
ぜひコメントをまたいっぱいお願いします。それではまた来週お会いしましょう。さようなら。